永久追放もあり、ウェスタン所属パケタ疑惑のイエローカードを徹底検証。まだ疑惑ですけど、もしかしたらまだ一人ギャンブラーが生まれてしまうかもしれません。まあ、今回調査してきましたけど、黒です。言い切っちゃった疑惑なのに言い切っちゃった。これは黒です。疑惑、まだ疑惑ですよ、ケンジさん。これは黒だろうな。ケンジさん、我々司法じゃないんで黒って断定できないです。限りなく黒に近い情報があるということですね。そうですね、裁かれてもないし、ま、何も証明されてないんですけど、私の見た感じグレーではない。あ、でその前にですね、以前ちょっと告知したリバプール完全録音届きました、はい、かっこいい写真付きですね。おお、知らなかった。あれは載ってますよ、トモ。ほらほら、ちっちゃいけど。うわー、でかいクロップ。でかい。俺の顔よりでかい。あと、エルゴラストさん。こういうの送って。勉強しよう。勉強してください。勉強しないと。これ、絶賛発売中なので、ご興味ある方はぜひ、概要欄のリンクから。チェックイン。さあ、本日のアジェンダ。まず、何が起きた？パケタって誰と。はいはい、そっか、パケタって誰ってところが、そんなに詳しくない方もいるかもしれない。改めて、はい。そしてその2、なぜ怪しい、なぜ意図的と言えるのか。イエローカードもらっただけですからね、要は。そうなんですよね、うん。そして3、疑惑の警告プレイを徹底検証。 YouTube に怒らない程度に映像見ちゃいましょう。なるほど、検証動画ですからね。まあ我々はこう思ってますっていうのね、はい。そして4、今後どうなるのかと、はい。ではまずですね、2023年8月、プレミアリーグウェスタム所属、ルーカス・パケタ、賭博規定違反の疑惑で FA が調査を開始すると。はい。これが約1年前ですね。で、この時の報道では、2023年3月12日、ウェスタム vs アストンビラ、70分にパケタが受けたイエローカードが怪しいと。うん。まあ、そういう報道が出たわけですね。そうですね。はい。報道が出たのは、まずは約1年前。うん、でその半年前のイエローが疑惑だと、はい。このパケタさん、めちゃめちゃいい選手ですね。いや、それはそうです。すごい好きだな、私は。いやいや、めちゃめちゃいいですよ。でこの選手ですね、はい、ルーカス・パケタ、本名ルーカス・トレンティーノ・コレホ・デ・リーマ、出身地がブラジルのパケタ島と。パケタは出身地なんですね、うんうん。レオ・デ・ジャネイロから船で2時間ぐらいの小さな島、人口3000人、面積120ヘクタール、東京の大手町と同じぐらいな小さな離島と、うん、はい。ここから出身のパケタさん、うん、でこの島ですね、車の使用が禁止されてる南国の楽園と、うん、素晴らしいです、バカンスって感じですね、うん、うん、めっちゃ綺麗だからね、はい。まあそんな小さなところで出身ですと。でこのパケタですね、1997年生まれの26歳、今がピークですね。今です、今一番脂乗ってるところ、はい、今です。そっから5年風見ろみたいなキャリア送れるかみたいな感じですよね、うん。セントラルミッドフィルダー、ブラジル代表、46試合10ゴールプロ通算、296試合51ゴール38アシスト、はい。フラメンコ、AC ミラン、リオン、ウェスタムと、ほぼ怪我なしでコンスタント出てきてますね。そうですね、数字もしっかり残してますね。残してますね、うん。獲得タイトル、コパアメリカ、 UEFA カンファレンスリーグ、この時は多分そんなに中学じゃなかったと思うんで、はい、中学としてビッグタイトルは取ってないんで、まさにこれからと、はい。ちょうどですね、この1年前疑惑がかけられた時に、マンチェスターシティと8500万ポンドでほぼ合意が決まってたっぽいですね。もう秒読みみたいな、はい。まあ、それだけトップ選手ということですね。シティが似合いますもん、プレースタイル的には。そうだね、めちゃくちゃ似合います。まあ、万能型、足元クソうまい、運動量も高い、デブライデの後釜みたいな感じで。そうですね、もしくはデブライデを保管しても全然なり得る人間ですよね。まあ、トップクラスですよ、はい。ほぼ合意してたんですけど、報道が出たのでシティは手を引いたとか、はい。報道出たのに取っちゃったらね、どこかの主力の隣と一緒になっちゃいますから。確かに、確かにですね。はい、それは避けられないと。二の前にはならなかったと。ということですね。ではなぜ今回のイエロー疑惑かけられてるのかと、うん。これ何が起きたかというと、2023年の3月、複数のブラジルブックメーカーが怪しい賭けが多数行われていたと
ブラジル警察に通報すると。はい。でこの怪しい賭けというのが、うん、2023年3月12日ウェストハム vs アストンビラ、パケタがイエローカードをもらう倍率5倍に大量の新規アカウントから最大ベット300ドルがかけられていたと。はいはい。もうヒントいっぱいありますね。え、何のことですか？大量の新規アカウント、一つや二つじゃない、最大ベット300ドル、はい、うん、怪しくないですか？いやいやいや、もしかしたらもう大穴狙い野郎がいたかもしれない。選手がイエローカードもらって、そんなメジャーなベッドじゃないじゃないですか。というか普通とあんまかけないです。あんまかけないです、まあ、そうなの、つまないから。私がこの間やったのはアーセナル優勝とかね、ドルトムント優勝とか、ハーランドハットトリックとか、とか。もしイエローカードなんだとしたらガッドゥーゾとかも。ガッドゥーゾ、そう、俺もガッドゥーゾ、そういう方だと思います。ガッドゥーゾ倍率 1.5 とかね、2試合に1回もらうようなやつがこう取りに行くとかね。そうだね、はい、今年で言うとニクロス・ジャクソンがもらっちゃうとか、ヌネズがもらうとかね、っていう、そういうことですよね。そうなんですよ。このね、ルーカス・パケタ、この試合の前のプレミアリーグ22試合で3枚もらってるんですよ。7試合に1枚、まあまあ、まあ、少ない、うん、普通か、うん、彼のポジションからしたら少ないんじゃない、中盤でゴリゴリやってるポジションからしたらね。まあでもゴリゴリタイプでもないですからね。まあ確かにね、激しいですけど、はい、まあまあ少ないですよ、まあ、だから倍率5倍に、うん、ベテランアカウントだったら最大1000ドルとかが普通らしいんですけど、新規アカウントはイエローカードは300と。はい、60アカウントらしいです。60アカウント、60アカウント、お、頑張りましたね。あ、頑張りましたじゃない、いや頑張る最大ベッドがあるから、レイちゃんはあのイリーガルの方行っちゃったんですよね。そうですね、違法の方に、はい、300ドル面白くねえよって。もうヒリヒリしないです。17億あるんだよ俺の友達の銀行口座。300じゃ負け分取り返せないって考えるでしょうね。あ、そっちの方向だと思います。あ、なるほどね。まあ60アカウントから来たと、はい、しかもその大半がパケタ島からかけられていたと。さっき見たやつだ。60のうちの大半が一つの場所、しかもあいつの故郷。人口いくらでしたっけ？3000人人口3000人のところから地元のヒーローを応援するだったらまだわかるよ。地元のヒーローがやらかすに倍率5倍、新規アカウント60、最大ベッド300。いやいや、まだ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 です。あ、まだまだ来るじゃないですか。まだまだ。ベッド数が多すぎて、はい、倍率が 1.7 まで下がっちゃったんです。集中しすぎて。アホですね。もうやり方がアホで面白くなってきました、ね。いや、そうなんですよ。ブラジルの硬いなんかも硬いなイメージですけど、そんな知能犯ではないですね。そうですね。確実に。あれ、なんで倍率が下がってんだってなってそうです。あれ、300ドルしかかけないの。じゃあ、新しいアカウント作って やればいいじゃん。あの友達にも作らせようぜ。だんだん下がってっちゃった。ちょっと匂いますよね。少なからず。パケタ島からパケタイエローに大量ベットが行われる。匂いますよ。匂いますね。ということで、ブラジル警察が完全包囲で試合を見守ると。もうマークされてたんです。え、そうそう、もう試合前からクソマークされてんだよ。あれ、怪しいぞ。3日後の試合にこんなに集まるみたいな。ベッドはやっぱ試合前に全部入ってますから。はい。金曜の夜にちょっと、こういう状況ですっつって、大量、ブラジル警察の試合を見守るわけですよ、キックオフを。まあ、これで仮にパケタがイエローもらわなかったら、はい、ああ、危なかった、危なかった。これも単なる悪ふざけで押します。ああ、そうそう、パケタ島民がやりやがったなで終わってたんですよね。終わってましたね。はい。あ、まあ、それを願って、いよいよキックオフ。パケタ先発。はい。まず、42分。はい。オディ・ウォッキンズ、ボールを持って駆け上がるわけですね。はい。パケタ、結構際どい角度からのタックル。正直危ないですけど、ね、危ない、これは危ない。入ってたら一発レッドに近い。そうなんですよ、イエローどころじゃない。大失敗、あ、大失敗じゃない。今回ボールを奪えず、ヴィラのエメリが猛アピールするもカードが出ず、はい、セーフ、うん、でこのまま試合が進み、69分、はい、ドゥグラス・ルイス、ブラジル人の同胞ドゥグラス・ルイスがボールを持ち、パケタがチェイシングに行くと、はい、ドゥグラス・ルイスが尻餅ついちゃうぐらいなタックル、はい、ただここもファールを受けるもカードは出ず、おセーフ、パケタ大丈夫ですよ、うん、でまあ言ってもね、プロ代表通算300試合以上やってる経験持ってる男ですからね、はい、クールにプレーしてそのまま終わると思いきや、30秒後、はい、次マッギンズ、はい、
マギンがボールを持つ、バゲタが追う、まあ、ディフェンス揃ってますよね全然。そうですね、3枚2枚ですから無理する場面ではないですね。うん、もうモイズ先生もみっちり練習してきましたからこのフォーメーションは、うん、もうみんなで引く、全然ピンチじゃない、うん、ここでバゲタまたまた危うい角度からのタックル、はい、結構浮いてますね。そうですね、スパイク見せまくってますね、はい、マギンが倒れ、もうブエンディアがもう大怒りですよ、うん、お前何やってんだよ危ねえだろうと。タックルが決まり無事イエローが出されると。無事って言っちゃった無事パゲタの思惑通り、はい、その7分後ですね、はい、交代されて終わると。焦ってたんでしょうね最後の、最後残り20分、はい、この試合がきっかけとなり大捜査が始まると。はい、警察がインターナショナルベッティングインテグリティアソシエーション、クリーンなベッティングしましょうね協会でしょうね、はい、そこに連絡してそこが FA と FIFA にも通告して、うん、まあ、水面下でかけた大捜査が始まると、はい、で2023年、まあ、この試合の約半年後ですね、まあ、報道が出て、はい、まあ、ついこの間2024年5月24日、うん、FA がパケタを告発すると。はい、この内容がですね、複数人がベッティングにより利益を受けるためにベッティング市場に影響を与える不適切な目的のプレーと、うん、やっちまったですね。やっちまったというか、ついにもう証拠が出揃ったんでしょうね。まあそういうことですよ、告発ですから疑惑じゃないですから、もう決定ですよって。そうっす、証拠揃いましたよって、うん、なんでこんな分かりやすいことしちゃったんでしょうね。いやまた一人よく分かんない去り方をする人間が現れるっていう。まだ隣はベッティング中毒者じゃん、はい、プレッシャーがすごくてギャンブル中毒になってしまった、うん、パケタはな、ご家族の身に危険がとか、不適切かもしれないですけど、致し方ない理由があってほしいと思っちゃいますよね。そうだね、脅されていました、なんかどう見てもそんな雰囲気はしないですよね。一番安易なのはもう地元の悪友がちょっとやってよって、安易にはそう思ってしまいますね私は。悪ノリなんだとしたら俺がゴールする方にかけといてよぐらいな感じでもよかったかもしれないですけど、はい、なんだったらそれやり続けて負けたのか、イエローは確実ですからね。はい、でしかもですね、 FA の告発少なくとも4回やってたとはい、さっきのヴィラ戦がこれですね、はい、2023年3月それを遡ること4ヶ月、2020年11月ここでもやってたと、うん、2022年11月やって、3月やって、5月にやって、新シーズン開幕戦でもやってる開幕八百長ですね、開幕八百長じゃないんだけどな、でも八百長に近いですけどね。だから俺の勝手な妄想になると、はい、ここでちょこっとベットしたら儲かったんだろう、うん、1アカウント300なんだ100ドルぐらいね、あれこれ簡単じゃんっつって、うん、もう一回やってよ4ヶ月後、またやってまたやってまたやって、この時は60アカウントだからな、ちょっと目立ちすぎましたね、60人なのか1人が60回やってるのかちょっと分かんないけど、ちょっと俺噂があそこだから広まっちゃった気がしてるな、うん、最初儲かった悪友がちょっといい儲け話があんだよ、確実に儲かんだよ、ルーカスがさ俺のダチだからお前金困ってんだろ、ちょっと一緒にやろうぜ。よくない、よくないですね、よくないです。しかもこれ彼入団したのが2020年8月29日なんですよ、はい、入団3ヶ月未満ですね、2ヶ月半でやってますね。でその4ヶ月後その2ヶ月後が開幕、うん、その10日後に警告受けてるからやめてるくらいですよ、うん、ずっとやってる、もうこの前からやってきたんじゃないかってなっちゃいます、ね、まあそうだよな、うん、この頻度も常に3ヶ月に1回やるって決めてる頻度ですもんね。じゃあタックル4つ見ますか。はい、まずこれがレスター戦ですね、入団3ヶ月これがパゲタかな、レスターボール持たれて、はい、いきますね、11番後ろから、はい、行ってで吹かれないんですよ、はい、もう決まってんな、決まってますね。でここまたやってるんですよ、
ダブルキックと。はい、なるほど。ダブルキックでもらえましたと。はい、もう一度後ろから一発目いって、次はレイトと、うん、決まりましたね。はい、そして先ほどのヴィラ、マギー持ってますね。はい、バケタ味方いっぱいいる、全然危なくない、うん、リスクを犯すシーンじゃねえ、マギー行くな、キャン、別アングルから、全然ボールいってない、全然いってないですね。はい、危ないですね。危ない、そうなんだ、そこがな、また、うん、下手したらね、ここで怪我しちゃうからね、長期に。これちょっとマギーの足首いっててもおかしくないですけどね、これ、うん、やっぱそこが良くないね。あ、やっぱ改めてもやるな。いや、もやるんですよ、我々2人ともパケタ好きですからね。そうなんです、好きな分ちょっとこういうの見てもやりたくなかったな。いや、でもしょうがないよ、これは、はい、これ起きてるわけですから。そうですね、寝はいいやつだと思ってるから、なんかその後すぐこうごめんなさい言うんですけど、うん、まあ、でもやってますから。やんなくていいファンじゃないですかね。そうそうそう、やったところで誰かの懐が潤うファールですから。はい、まあ、そうですよ、勝ちたくて勝ちたくて、でも太刀打ちできない相手でずるいしないと勝てない、だからやってしまったっていうのはね、まだ許せるんだけどね。勝利関係ないイエローとかファールですもんね。あ、そうそうそう。3つ目、はい、これはウェスタムが攻撃コーナーでやって、でリーズがここからカウンターするシーンですね。はい、でパケタはこれかな、うん、カウンター、これは結構よくあるやつですね。はい、カウンターを止めるイエロー、まあ、足首サマビオかな、うん、まあ、これさっき言った、まあ、そう、まあ、まだね、カウンター阻止なる。え、そして最後開幕戦ウェスタムゴールキックからバケタで彼にエルボスなのかな、まあ、まあこれも、まあ、よくあるやつ、うん、無事エローと、うん、まあ、最初のこの2つ、まあ、危ないよな。危ないですよ、肘打ちも危ないですし、うん、よくないね。もし本当にこれを全部私利私欲のためにやってるんだとしたら、すごく良くないです。いや、そうっすよね。いや、俺もちょっと八百長とも考えたんだけど、勝敗に。でも勝敗だけが八百長じゃないじゃないですか。うん。八百長って自分が潤うために試合を操作するってことですから。あ、そうなんだ。わざと負けるだけじゃないんだ。そうです。昔は勝敗でこうギャンブル賭けが成立してたんで、はい、わざと負けるみたいなのがありましたけど。うん、これも一種のこうコントロールですからね。まあでもそういう話だよな。はい。自分に利益を上げるために、まあ、不適切な目的でプレイすると。これを4回やってしまった。真剣な争いをしてないって時点でも八百長ですから。うん。で、しかも相手に怪我させるような行為。うん。俺そこはね、うん、同じプロとしてね。普通の八百長より僕としてはやっぱ気持ちとしては嫌ですね。うん、そう、俺もそう思った。わざとあの PK 外すとかは誰にも迷惑かけてないし、怪我の可能性は少ないです、うん、そうだ、相手を怪我させることもしつつ試合をコントロールして真剣勝負に水を差す、ちょっと僕多分これ途中からテンション低いですよね。いや、ずっと低いよ、うん、やっぱ嫌なんでしょうね、これ、こういうのが嫌いなんでしょうね、僕は。いや、俺も大嫌いだよ、はい、うん、いや、そうなんだよ、はい、バケタがやっぱいい選手だからね、また。そうなんですよ、素晴らしく、今後どうなるか結構楽しみな選手だから残念だよな、はい、残念でしょうがないです本当に。しかもなんかピッチ上じゃそんなダーティーでもないイメージだから、もしあれですね、相棒のギマラインスと比較するとこっちの方がクリーンな方ってイメージだからね、え、より残念というかね、より残念です。いや、俺もトモと同じくちょっと考えたけど、うん、やっぱ選手生命を脅かす暴力行為を私利私欲のためにするっていうのは、うん、
最低行為ですね。はい、この4つの他にも2度捜査に速やかに応じていないという罰則も犯してますね。はい、まあ、ということで告発されて、で本人は SNS で今回の告発に極めて驚いており困惑している、9ヶ月間僕は彼らの調査に協力し可能な限り全ての情報を提供した、僕は全ての件を否定してるし身の潔白を証明するために戦うつもりだと、うん、今ですねから普通にプレイしてます。はい、2024年6月ブラジル代表対アメリカ代表の親善試合、うん、先発で出てましたね。はい、まだ判決は決まってないんで、そこが決まるまでは、うん、イングランドじゃプレーできるか分かんないけどブラジル代表は OK っていう判断を今のところ出してますと。はい、FA が独立委員会を設立し数ヶ月後に聴聞会が開かれる予定ですと、うん、で今のところイギリス警察の捜査は進んでいない、まあ、あくまで FA、ね、まあ、疑惑のままかもしれないですけどこういう噂が立つのもやめてほしいですけどね。そうだね、うん、もちろん有罪の場合 FA は FIFA に世界的な出場停止を進める、マックス10年間で、同じことを1回だけした選手は12年間受けてます。はい、FA で2021年かな2年かな最近直近7部とかの選手ですけど、はい、事実上引退でしょうね。そうだね、うん、有罪の場合ちょっと好きな選手だから有罪じゃないことを祈ってますけど判決はちゃんと出すべきだし、いやそうです、もちろん。はい、この感じだとガバガバだぜ。ガバガバでしょうね。そして皮肉にも、はい、彼の胸にはベッドウェイト、何の因果かベッドウェイト。しかも今回一番最初に通報したのがベッドウェイだったらしい。いやまあね、自分がスポンサードしてるチームでそんなことを犯されたらたまったもんじゃないですかね。あ、一味って思われたらそれはそれでも最悪ですし、うん、そうだね、夏で見納めかもね。はい、コパアメリカで、まあ、来季のシーズンまでこれが行われるかまだやっぱ確定してないんだけど3ヶ月から4ヶ月みたいな、まあ、来シーズン会えるかもしれないですけどちょっと黒っぽいですね。重い話題だった。いやそのうち裏話気になりますね。自分の意思でやっててほしくない。さすがに自分ではないと思うんだけどね。その300ドルが5倍になってもさ1500ドル、20万円、うん、20万円のために、まあ彼が20万欲しかったと思う。これ20×60 か1200万円。はい、まあ彼は動いてないと思うんだけど、でも間違いなくどこかの人が勝ち、そうだね、うん、いやそうだな、これでブラジル中盤背負った男がビッグの前に終わっちゃうと思うと残念ですね。それと同時に私はまたブラジルに興味が湧きましたね。なるほど、こういうことが起きる国もう今いっぱい出てるんじゃないですか。アルベスとかフロアルチニョとか、はい、レジェンドたちの愚行が、うん、探りますか。いいんですか、陽気な男たちがやらかす姿、うんうん、耐えないもんね。アントニーといい、はい、勝手に引退してファベラでグイグイやってるアドリアーノが、あれがもう模範だよな、もはや。なんならあれですよ、ネイマールがよく見えてきますよ皆さん。確かに勝手に太っていっぱいお金稼いでパーティーしてるだけですよ、全然いいね。はい、皆さんどうですか評価上がってきたんじゃないですか。確かに、あいつ10番にふさわしいのか、ブラジル10番。そうですよ、だってパーティーしてサッカー上手くて誰にも迷惑かけてない、犯罪行為しないって。むしろ羽振りがいい客だよね、いっぱいいもん食って可愛い姉ちゃん連れて、うん、そうそう、分かりやすくていいじゃないですか面白いな、バルサとブラジル面白いですね。そうですね、人間味あふれるよな、まあ、だから合うんでしょうねブラジルに。なんでこれやってんだと思うけど、人間ってこういう生き物ですからね、うん、で皆さん次はどんな犯罪行為について捜査してほしいのか教えてください。 Thank you very much for watching Be Passionate See ya。 ありがとうございました。バケた白だといいんだけど。